車検のコバック米子店プレゼンツ、コバックと愉快な仲間たち。この番組は車検のコバック米子店の提供でお送りいたします。こんにちは、 P さんです。こんにちは、車検のコバック米子店のまっちゃんです。7月になりましたけども、はい、もうほんと真夏ですよね。やばいですよね。多分ね、まあ、皆さん整備士さんの人、はい、真夏のこのね整備工場やばいんじゃないですか。いやいや、もうやばいですよ。溶けるんじゃないですかね、これは。本当に溶けますね、うん、もう気温が異常じゃないですか。異常異常なんで、まあ最近はねディーラーさんとか、うん、完全に冷暖房完備のピシャッと締め切られた整備工場でされてるところもありますけど、うちはもう、うん、何もあ昔ながらの、ね、はい、昔ながらのだからもう、はい、外ですよね。熱された車に汗がポタってついた瞬間に蒸発しません？はい、じわじわです。じわーみたいな、はい、いやそのぐらい暑いんですけども、皆さん、夏バテ対策、熱中症対策ぜひ、ね、はい、していただけたらなと思いますけど、はい、やっぱこの時期になると気になるのがやっぱりエアコンですよね。そうですね、うん、もうかなり、うん、まあ、6月末くらいからですね、うん、気温が上がり始めてからもうお問い合わせはもうエアコンばっかり、はい、多いですね。本当にやっぱりね、冷えない、効きが悪いね。そうですね、やっぱ気になるところですけどね、はい、今月のねそのキャンペーンということで、はいはい、ラジオを聞いていただいてるリスナーの方限定でですね、うん、はい、いわゆるもうお問い合わせが多い気になるエアコンの、はい、エアコン点検を無料でさせていただきます。これはでかいですよね。そうですね、まあ基本そのエアコンの点検しようと思ったら、うん、いろんな機械つないで見ないといけないので、うん、なので、まあ、多分、無料でしてもらえると、うん、例えば、引いてるんだけども、うん、ガス漏れが発生している早期発見だったりとか。なるほどね。まああとは逆にですね、はい、さらに冷えるように、できたりとか、まあやっぱエアコンのガスが入ってるんで、うん、ガスの、まあ圧力見ながら、うん、どういった対応ができるかっていうのはご相談できると思いますんで、ぜひね一度、もちろんね気にならない人もですね、もしかしたら何か不備が見つかる可能性もあるので、はい、せっかくこの真夏のね暑い時期にぜひ点検だけでも。そうですね、もう、うん、なんか多いのはお問い合わせで、はい、やっぱりエアコンの効きが悪いと、うん、効きが悪くなってからだもんね。そうなんですよ、大体ね、効きが悪いって言われる中でも、うん、まあどうだろうな、少ないですけど、うん、ちょっと設定の仕方が悪い、うん、エアコンとしては壊れてない、あーなるほどね、けどもやっぱり内気外気の、うん、切り替えがやっぱ内気循環じゃないともう絶対的に冷えないので、久々につけてね設定忘れちゃったみたいなパターンもありますしね。あとはエアコンのスイッチ入ってないとか、ああ送風になってたとか、ね、そうですね、はい、うん、そういうのもあるので、やはりそういうところを一度、あるある、見ていただ見させていただくのが一番いいかなと、はい、ということでぜひね、コバックにね遊びに来てほしいなと思いますけども、今月のテーマなんですけど、はい、まあ、先月に引き続きですね、この夏のドライブとかね、はい、楽しんでいただけるスポットの紹介をさせていただきたいなと思います、はい、今日は僕の方から行きたいんですけども、はい、やっぱり夏なのでドライブに最適だと思います、はい、まあ、鳥取県米子市から鳥取市に向かって、いわゆるまあ9号線、はい、海沿いをずっと走るのもいいんじゃないかなと。あ、いいですね、はい、で鳥取県のいいところは、まあ、高速代が0円、うん、珍しいですよね、端から端まで行って、ね、はい、0円確かにということで、実質、まあ、ガソリン代だけなんでただということで、もう鳥取市まで行ってですね、はい、浦留海岸行きましょう。あ、綺麗なん でこの夏やっぱり海が一番穏やかで綺麗な時期なん で、 そうですね、青いですからね、うん、めっちゃね、はい、なので浦留海岸まで行っていただいたらですね、はい、おすすめしたいのが遊覧船ですね。乗ったことあります？いやないです。あ、じゃあ今年絶対行って、浦留海岸遊覧船っていうのがあって、はい、面白いのが3種類の船を選べます。はい、予約できるのが2種類で1個予約できないんですけども、はい、
まあ、基本的にはなるべく予約をしてほしいなとは思うんですけど、はい、まず1個目、1席目って言えばいいのかな、うん、遊覧船になりますね、はい、いわゆるあの一番スタンダードな遊覧船で、うんうんうん、一番あの人がたくさん乗れる95人乗りの、はい、でいわゆるその95人乗りめちゃくちゃ乗れるじゃないですか。95人乗りって書いてあるんでね。でやっぱりその白浜とあとこう入り組んだ岩のリアス式海岸、はいはいはい、あそこをじっくりクルージングでね見れるっていうのが朝9時半から夕方の15時半まで1時間おきに、うん、出航しております。はい、うん、で大体ね周遊時間っていうのが1回につき40分で、はいはい、大人は1500円で乗れますんで、うんうんうん、でまあ、これが一番まあスタンダードな遊覧船クルージングにはなるんですけど、はい、次のが僕一番おすすめなんですが小型船ですね、はい、やっぱり大きい船だといわゆるその大きな部分の大きい海ばっかり見るじゃないですか、はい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 、でもあそこのやっぱ裏止海岸といえば、はい、小刻みなちっちゃなその洞窟とかね、うんうんうん、あそこの水深の浅い入り江とかにも入れる、はい、小型船、はい、冒険クルージング裏止め号、これが一番おすすめなんですよ。はい、これね秋のね9月30日までしか運航してない船になりまして、はい、12人乗りかな、うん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 、すごいコンパクトだから基本的にはまあ、予約してもらった方がいいんじゃないかなと思いますけど、はい、あの朝9時15分から夕方の15時15分まで1時間おきに出航しております。で周遊時間も長くて50分もね楽しめるんですけど、でこれ本当にね水しぶきとかもね浴びるぐらい、はい、結構もう海近いし気象条件によってはもう雨とかでも降っても行っちゃいますんで、はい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 、濡れながらね、はい、やっちゃうと。ただちっちゃい船なので風とかが強かったりすると出航しない可能性がありますので、その時はあの遊覧船の方に乗っていただくとかねしていただくのがいいんじゃないかなと。一応僕のおすすめはこの小型船冒険クルージング裏止め号なんですけど、もう一つ面白いのがあってグラスボート裏止め海岸海中巡りというコースもあるんですよ。グラスボートっていうのはあの船のこう船底の方があのそこの方がガラスになってるやつですよね、はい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 、だからグラスボートなんですけど、いわゆるなんかその自然の水族館、はい、みたいな感じでお魚とかも見れるよっていう、めちゃくちゃいいですね。これ子供たちとかも絶対喜ぶんですけども、定員がこれ66人、はい、結構まあ中ぐらいかな、うーんの船なんですけど、出航時間気をつけてほしいです。11時と13時の1日2便しか出ませんので、うーんこれもね必ず予約した方がいいんじゃないかなと。見逃したらやばいですね、けど、はい、というねこの3席の中でどれを選びますか。グラスボート、あグラスボート、うん、選んじゃいます、はい、はいややっぱまあ、普通だったらシュノーケリングとかしないと見れないじゃないですか、うん、やっぱ。そうですね、海底って、うん、海底を見るわけじゃないかもしれないですけど、海の中。そうですそうです、これがやっぱ一番醍醐味かなという。だから1日で3席乗るのもありなんですよめちゃくちゃマニアックだな。2席とか、はいはいはい、1個は、ね、小型船ね乗ってほしいなと思うんですけど、うん、小型船で冒険して洞窟とか入ってもらったりして、であとはそのグラスボートとかで海の中を見て、はい、っていうのもいいかな、うんうんうん、で遊覧船で、まあ、じっくりゆっくり行くのもいいかなっていう、うん、へっていうのでね、ちょうどこう米子から出て午前中とか昼とかについて、はい、ご飯も食べて乗ってで帰ってくるっていうので、だいたい1日楽しめるんじゃないかなというコースですね、今回は、はい、ぜひ行ってほしい。ぜひ行ってほしい。え、知ってると思ってました。いやいや知らないですね、乗ってないですね。へー、初めて聞きました。まっちゃん確か免許持ってません？僕は船舶の免許持ってますよ。ってことはこのグラスボート運転できるってことですか？ボートで、ただのボートですか？ただのボート、いやでも分かんない、ちょっとエンジン部分とか見えないので。でもクルージングのこのなんだろう、普通の船、はい、遊覧船は行けるんじゃないですか？遊覧船もそのなんかあの冒険するやつ、うん、小型、うんうんうん、あんなも全然行けると思うんですけどね。
ということでね、まっちゃんの場合はお客さんとしてじゃなくて船長として参加していただくとかなりのペーパードライバーですけどね。まあ多少はね、はい、削れるかもしれませんけどね、削りながら行きますけどね、屋敷海岸の厳しさを味わって確かに。だってもう超岩がギザギザですからね。信じられないぐらいギザギザっすよ。へえ。なんでこんなねギザギザ、ちょっと待ってよ、ほら、ね、超ギザギザギザみたいな、ちょっとでも当てたら結構持ってかれるんじゃないですか。だいぶ削れますね。うん、あっちが削れるかこっちが削れるかっていう感じ。そういうこと、そういうこと。まあ、爪痕残すっていう意味では、うん、やっちゃってもいいかもしれませんけどぜひ、まあ、今回はね米子から鳥取市に海沿いを走って最終的には浦留海岸の島巡りをしましょうというコースでした、はい、最高ですね。もうこれ夏じゃないと味わえないから、うん、うん、ぜひということでね、7月はですね、はい、もう一個キャンペーンあるじゃないですか。はいはい、ジョイカルのキャンペーン、ジョイカルのキャンペーンは、山陰地区限定でですね、うん、セブンマックスリース、うん、まあリースですね、リースのご契約いただいたお客様にディスプレイオーディオプレゼントと、はい、先着5名様まで、はい、先着5名っていうのは1ヶ月で、そうですね、各店舗ですよね、各店舗。あ、ということでね、今聞いてる皆さん、はい、ぜひジョイカル米子中央店、はい、はい、急いで行っていただいてですね。そうですね、まあ、最近もやっぱナビよりはもうディスプレイオーディオ、うん、圧倒的に需要が増えてます、うん、前はねナビとか、ね、ドラレコとか ETC とかいろいろやってましたけど、うん、あれは本当にまあね、ジョイカルの全国のキャンペーンの時しかやってなくて、はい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 、今回本当に初の試み、はい、春キャン秋キャン以外で、うん、山陰だけでも夏のキャンペーンやろうみたいな、夏キャン、はいはい、夏キャンが始まってますんで、うん、ディスプレイオーディオ本当に、一番、皆さんが欲しいと言われる、オプションですね、うんうんうん、これを先着5名様までは、プレゼントしますよという企画が始まっております、うん、はい、ということでね、ちょっと新車に月々安く乗りたいな、しかも支払いはクレジットカードも OK だよということで ね、 はい、ポイントも貯めれますので、ぜひ相談だけでもまずはジョイカル米子中央店さんに ね、 そうですね、遊びに行っていただいて、はい、はい、で、まあちょっと余談ですけど、中古車とかもね探してもらえたりするんですよ ね、 中古車あります、在庫もありますし、うん、もうこの車が欲しいと言っていただければ、うん、この車乗りたいと、この色、走行距離はこれ、うん、グレードはこれ、装備はこれ、はい、あ、そこまでも詳しくいけるんだ。あ、全然いけます。はー、はい、まあ、その時にね僕らも、アドバイスできることあれば、うん、まあ、このグレードの方がいいですよとか、うんうんうん、色はリセールはこれがいいですよとか、うん、まあ、そういったアドバイスもできれば一番いいかなと、うん、はい、ということでね、新車から中古車、そしてアフターフォロー、メンテナンス、すべてお任せということです。ぜひ米子中央店遊びに来てくださいね。ということで、まあ、あっという間に時間が来てしまいました。はい、はい、ということで今回も P さんと車検の小バック米子店のまっちゃんでした。来週はまっちゃんからおすすめスポットを紹介させていただきます。車検のコバック米子店プレゼンツ、コバックと愉快な仲間たち、この番組は車検のコバック米子店の提供でお送りいたしました。新番組車検のコバック米子店プレゼンツ、コバックと愉快な仲間たち、パーソナリティの P さんとまっちゃんが山陰のグルメやおすすめスポット、相変わらず映画なども紹介、毎週火曜日14時半から。今月はラジオを聞いたリスナーの方はエアコン点検無料、コバック米子店へ遊びに来てね。